はい、じゃあ、ディクテーションスーパー行きましょう。はい、じゃあ、スーパーヒット。はい。いきます。近年、紫外線リスク回避のため、なるべく日に当たらないようにした方がいいという風潮や、コロナ禍の外出自粛による日光浴不足で、ビタミン D 不足に陥る現代人が増えていると言われています。2回目。近年、紫外線リスク回避のため、なるべく日に当たらないようにした方がいいという風潮や、コロナ禍の外出自粛による日光浴不足で、ビタミン D 不足に陥る現代人が増えていると言われています。最後。近年、紫外線リスク回避のため、なるべく日に当たらないようにした方がいいという風潮や、コロナ禍の外出自粛による日光浴不足で、ビタミン D 不足に陥る現代人が増えていると言われています。どうでしょうか。ちょっと難しかったね、今回は。そうね。では正解見ていきましょう。近年、紫外線リスク回避のため、なるべく日に当たらないようにした方がいいという風潮や、コロナ禍の外出自粛による日光浴不足で、ビタミン D 不足に陥る現代人が増えていると言われています。近年、紫外線リスク回避のため、なるべく日に当たらないようにした方がいいという風潮や、コロナ禍の外出自粛による日光浴不足でビタミン D 不足に陥る現代人が増えていると言われています。まあ、この文章のポイントは、現代人の多くがビタミン D 不足ですよ。これが一番言いたいことだよね。で、じゃあなんでビタミン D 不足になってるのか。まず一つ目。日に当たらないようにした方がいいっていう風潮があるかつまり、外歩くときは、まあ、なんか日傘をさしましょうとかね。なんかなるべく太陽に当たらないようにしましょうとかね。タクシー乗りましょうとかね。そういうやつだよね。なんでかって言ったら紫外線リスク。まあ、紫外線浴びすぎるとね、体に良くないよっていう話ですよね。で、もう一つは、コロナ禍の外出自粛による日光浴不足。そもそも外に行かないから日光浴できてない。日光に当たってない。まあ、これが原因の二つ目ですね。っていう感じですよ。まあ、ビタミン D はとても大事ですよ。そうですね。これは結構去年の早い段階からコロナの研究でもすごい言われてたことでね。ビタミン D 濃度が、血中ね、血液の中のビタミン D の濃度が高ければ高いほど重症化しにくいし、逆にそれが低い人ってのは重症化しやすいということなので、コロナで死にたくない人はね、ビタミン D ちゃんと取っておいてください。はい。